問題はどの分数を足せば22分の25になるか選択するように尋ねています。好きなだけの分数を使いましょう。使わなかった分数はすべてゴミ箱に入れましょう。ではどうやったらできるか考えてみます。実は私は最大の分数から使いたいと思います。そうするとすぐ近い数になるからですね。22分の16に22分の8を足したらどうなるかというと16足す8ですから22分の24になりますね。これは22分の16足す22分の8で、それは22分の24になります。そしてそれにもう一つあれば22分の25になります。使わなかった分数をこちらのゴミ箱に入れておきましょう。で、答えを確かめてみます。合ってましたね。正しかったです。他のやり方もいくつかあるのでしょう。実は本当にこの他に答えがあるのかちょっとはっきりしませんが、やってみましょう。例えばこの2と4を使ったとしても、この2と4を使った場合、8を使うと22分の2足す22分の4足す22分の8は22分の14ですね。これに22分の16を加えると大きくなりすぎます。ですから先ほど私がやった方法が唯一の答えでしょう。何か分の16足す何か分の1足す何か分の8は何か分の25になります。この場合その何かというのは22です。